こんにちは、快適アートです。今回は水彩やアクリル画紙を使ったイラストを描いていきます。藤の花とセーラー服の女の子を描いていきます。鉛筆で作ったカーボン紙を使って水彩紙に下絵を転写していきます。今回は藤をたくさん描きたかったのと、セーラー服の上下どっちともが入るように描きたかったので、人物がややいつもより小さめになっています。藤の花はタッチを使って雰囲気だけでも描けるんですが、今回はこんな感じで線画も丁寧に描いてみました。いつもは着物を着ている絵が多いので、洋服が少し新鮮に思います。写し終わったらこんな感じです。墨を吸って線画を描いていきます。線画の墨は少し水を加えて薄めの墨にしています。墨の線画は面相筆を使って描いています。筆を使った線画は線に強弱がつくので、人物の柔らかさを表現したり花びらを描くのにすごい適していると思います。藤の花を詳細に描きたかったので、今回の構図では手前に垂れ下がっているという設定で大きめに花を入れました。藤の花はどこかで見たことがあるような形だなと思ったら、豆の花にそっくりでした。実際に藤の花には豆がなるそうです。余白には木の部分を描いています。筆のタッチを使うとこんな風に簡単に質感も出すことができます。藤は花の方に目が行きがちなんですが、枝やつるの部分も面白いので、今回はそれを描いてみました。こんな感じで線画は完成です。次に墨雲堂の絵摘み、銘のセットを使っていきます。筆はターレンスの番号法のセットを使いました。今回みたいにモチーフが一つ一つ大きくなくて、大きい面を塗る必要がない場合は、この小さめの筆が6本入ったセットはちょうどいい大きさでした。まずは肌の色を塗っていきます。ベースの色を置いてから所々色味を足していきます。影の色味は青と紫を使っています。あまり暗くしすぎると陰鬱な感じになってしまうかなと思ったので、青みを入れすぎないように気をつけました。顔に血色を足していきます。今回絵が結構小さいので細めの筆を使っています。すごく細かい範囲で塗っていっているんですが、シルエットをぼかしながら色をつけていっています。ちょっと分かりにくいんですが、目の色には少し紫を加えています。メイクをするような感じで目の周りにも血色感をプラスしていきます。手も同じような手順で塗っていきます。髪のベースの色を塗っていきます。青、紫、緑を使ってグラデーションにしながら塗りました。毛先の方は払うような線を使って薄色で塗っています。次に服の色を塗っていきます。白い部分を塗っていきますが、まずはベージュで影を描いておきます。ベージュが乾かないうちに青みの影を入れていきます。陰影を柔らかくしたいところだけ水をつけた筆でグラデーションにしています。右手の肩くらいの位置からは傘の影がかぶっているような感じで、白い服なんですがグレーっぽい感じで塗りました。ざっくりした影の色味が乾いてから濃いところだけ加筆していきます。髪の色味もベースの色が乾いたので影の部分を描いていきます。筆の線を利用して細い線をたくさん引くような感じで影を描きます。
均一な幅の線ではなくて、線の幅を少しずつ変えながら描くと自然な毛束の感じが出てきます。この影の部分を描くときも緑、青、紫の中で少しずつ色味を変えながら塗っています。次に吉祥の顔彩を使います。顔彩は固形水彩に似ているんですが、アラビアゴムとそれからニカワが入っています。主に日本画や絵手紙に使われる画材だと思うんですが、和風な色目を楽しみながら今回のようなイラストに使ってみても面白いと思います。混色した紫などで藤の花を塗っていきます。上から下に向かってつぼみの花がついているんですが、下の方のつぼみはやや色味が濃くなるように塗ってみました。藤の花がすべて塗れたら、次は傘の色味を塗っていきます。本藍、群緑、紫、紅梅などを使ってグラデーションしながら星空を描いていきます。色味が乾かないうちに塩を使います。私は焼き塩タイプを使っています。塩を使うと水を吸着して白い点々のような模様ができるんですが、焼き塩タイプは粒が均一なので扱いやすいです。サラサラしているので手にも引っ付きにくいです。大きな星を描きたいところには筆で水滴を落としています。セーラー服の暗い色の部分も星空にしていきます。絵の具のにじませ方を工夫すると銀河っぽい感じになります。こちらもベースの色が塗れたら塩を振っていきます。塩の模様は水気が多いほど大きな白い丸ができます。今回は少し絵の具が乾き気味の時に塩を振っているので、小さめの白い点々ができました。絵の具の水分量や塩を撒くタイミングによって模様を調節することができます。塩を振ったところが乾いたら上から色味を足していきます。ふにゃふにゃとしたタッチで上から色を重ねてあげるとさらに銀河っぽくなります。透明水彩絵の具を使った星空の描き方解説動画もありますので、もし描き方が気になる方はそちらの動画を見てみてください。顔彩で木の色味も塗っていきます。最初は明るい鮮やかな色で塗っているんですが、色味をどんどんにじませていくことによってだんだんと深みのあるグレイッシュな色味になってきます。背景にある木ですので、あまり目立ちすぎない色を選びました。次に呉竹ジグクリーンカラーリアルブラッシュという水彩ペンを使います。紫系と水色を使います。奥に見えている花を描いていきます。手前の花は線画があるんですが、奥は水彩ペンだけで描きます。花の付け根の方は濃い色をつけています。次にカラーブレンダーでぼかしていきます。普通の水が入った水筆でもできるんですが、カラーブレンダーの方がにじみが出にくいので今回はこれを使っています。一番後ろの方は水色を混ぜて空気感を出しています。顔彩で塗ったところにも少し色味を足していきます。花の付け根の方に濃い色をつけています。この水彩ペンは染料インクでできているので発色が良いです。ぼかした時の色味がかなり鮮やかです。この水彩ペンは毛筆タイプなので普通の筆ペンとして使い勝手がいいです。こんな感じでさっさと払う線も綺麗に出ます。
次にアクリルガッシュを使います。こちらはパール系の絵の具です。開けてみると中身は白っぽい色になっています。これは今まで使っていたイリデッセンスシリーズと結構似たような感じです。角度を変えると色味が出てきます。このイリデッセンスとかの絵の具は結構高級なものが多いんですが、こちらはアクリルガッシュで単色でも買えるし、容量も結構入っているのでリーズナブルだと思います。次はホワイトを使います。歯ブラシを使って星を飛ばしていきます。絵の具と水は半々くらいで混ぜています。いらない紙でマスキングしておいて、星空をつけたいところだけしぶきを飛ばしていきます。親指を使って弾くような感じでしぶきを飛ばします。歯ブラシを近づけたり手でかざしてかからないようにしたり、星をつける範囲を調節しながら描いています。下塗りで塗った明るい部分のところに星が多くなるようにスパッタリングしています。あとは大きな星を描き込んでいきます。目立つ星が欲しいところに筆を使って描き込みます。次はメタリックのアクリルガッシュを試します。アンティークブロンズとそれからコパーという色味です。コパーという色味の方は出てきた色味が思ったより明るい色味でした。コパーを使って藤の花に縁取りをしていきます。縁取りがない状態だと自然な花に見えるんですが、縁取りをすると装飾的で平面的に見えると思います。手前側に垂れ下がっている藤の花なので、こういう風にして強調してみました。金属の色味を使うときは私はよくアクセサリーとかをイメージします。今回の場合だと藤は結構レトロな感じがする植物だったので、このちょっと赤っぽいメタリック色を選びました。藤の花に合わせて木の部分にも所々この色味を使いました。幹の部分はかすれを使ってさりげなく色をなじませています。傘の部分はアンティークブロンズを使っていきます。渋い色合いでかっこいいブロンズの色味です。次にこんな感じのキラキラ絵の具を使います。ラメクリアオパールという色味はこんな感じです。クリアタイプ以外にも色付きのものもありました。今回は合いそうなやつを何本か選んで使っていきます。色がついていると分かりやすいんですが、少し分かりにくい絵の具もあります。左2つはよく似ているんですが、オパールとダイヤモンドです。ダイヤモンドの方が青っぽいラメがたくさん入っていました。今回選んだのは全て多色ラメで、いろんな色のラメラメが入っています。まずはセーラー服の部分にラメクリアオパールを塗っていきます。クリアなので下の色味が透けて見えます。本当にラメだけを上に乗せているような感じです。結構ラメが大粒でした。この星空の部分にはオパールとダイヤモンドを塗っています。ダイヤモンドの方が光った時に少し青みが強いような印象でした。少し暗くしたいところには黒を使ってみました。黒といってもかなり薄めの黒でした。こういう感じで色味付きのラメもあるんですが、ラメクリアオパールとかラメクリアダイヤモンドとか、そういう透明なやつの方が使いやすいかなと思いました。色付きのやつはだいたい色が決まってるところにしか塗れないんですが、中に入っているラメはこのクリアのものとほとんど変わらないように見えます。なのでいろんなものに使いたいよという方はクリアバージョンを買うといいと思います。ホワイトなどを使って書き込みをしていきます。このラインが入るとちょっと安心した気分になります。表情も細かく描き込んでいきます。
ハイライトは紫のパールを盛り上げています。目の光は2つくらい入れるとキラキラのお目目になります。顔の部分は今回小さめに絵を描いているということもあって描きにくかったのでリアルブラシを使って画筆しました。髪の毛をしっかり描く前にアクリルガッシュを上に塗ってしまったので、水彩で画筆ができなくなったところはコピックで塗りました。グレー系をたくさん持っているとこういう時に便利だと思います。コピックのマルチライナーを使ってまつげなどを描いていきます。墨の線画は少し薄めの黒ですので、このウォームグレーという色味はちょうどいい感じです。0.1 しか持っていないんですが、今回みたいな小さい絵はもう少し細いのがいいと思います。こんな感じで完成しました。今回もキラキラ絵の具をたくさん使っているので光の反射を見ていきます。一度塗りでたくさんのラメがつくわけではないので少し厚塗りしてゴツゴツした感じのテクスチャが出てしまったんですが、ラメが大粒ですごい可愛らしい色味なので今回みたいな宇宙っぽい絵柄とかあとはファンタジーみたいな感じにも合うと思います。パールの絵の具は光が当たった時だけ色味が見えるので角度を変えてみた時にポイントになる部分に塗りました。画面の下半分の霞模様と奥側に向かっていく藤の花が角度を変えると現れるようになっています。今回はキラキラの絵の具はターナー縛りでやってみたんですが、アクリルガッシュは単色でも買えますので気になるものがあれば使ってみてください。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。